こんにちは、アートダファミリーです。今回はね、ケンタッキーお昼ご飯に買ってきました。期間限定、数量限定なのかな、商品があったので買ってきました。ということで、まずはこちらですね。バケツに入ってるのはこんな感じ、オリジナルチキンです。はい、さん、あとはこのカーネルクリスピーサクサクのやつ買ってきました。これ美味しいですよね、大好き。あとはポテトと数量限定のレッドホットチキン、ハバネロ仕様ということでちょっと辛そうです。あとはみんなでシェアして食べるのにサンドイッチ買ってきました。これも期間限定のホットチリチーズサンド。あとこっちは和風チキンカツサンドかな。あとはコールスローがあります。ハンバーガー切ってみます。期間限定のホットチリチーズサンド。うわ、美味しそう。あ、チーズ入ってるんだね。チーズ入ってて美味しそう。ハバネロとか辛いのかな。辛いかもね。いただきます。ケンタッキー楽しみだね。楽しみだね。これ辛いやつなんだ ね、うん、いきなりホットからいっちゃう。ホットからいっちゃう。でも味が麻痺しちゃうといけないからノーマルからいこう。美味しそう。はい、ママ。はい。うまい。美味しいよね。なんだっけ、ケンタッキーって定期的に食べたくなる味なんでしょうか。ケンタッキー食べるときはキャロリー気にしない。本当だね。それではこれ期間限定の何、うん、チリソース、ホットチリチーズサンド。ちょっと辛いの苦手なんでちょこっと一口ずつ一口でいただきます。いただきます。うん、めっちゃうまい。うまい。ケンタッキー脇の下が閉まっちゃってるもんだって。おいしい。おいしい。ちょっとなんかサルサソースみたいな感じ、今は激辛って感じじゃない。ピリッとは来てるけど、激辛ではない。辛いの苦手だけど十分美味しく食べられます。ベリーマッチング。ベリーマッチング。いや、これうまい。美味しい。めっちゃちょっとピリ辛。いい、ね、これ辛いチキン期間限定のやついただきます。いただきます。うん、うん、うん、ん、美味しい。美味しい。しっかり味ついてるね。で、周りがサクサク。なんか本当見た感じこれよりもサクサクのような感じだもんな。うん、サクサクで、やっぱピリ辛だけどそんなに激辛ではない。そんな感じだよね。全然辛くないよ。本当？うん、まあゆかりは辛いの強いからな。本当にちょっとだけ、辛いかなみたいな、ちょっとピリ辛だけど、全然食べれる。本当。美味しい。周りサクサク、ベリマッチング、これ美味しいわ。美味しい。美味しいです。ゆうたもちょっといただいてみて。じゃあゆうちゃんもこれやった。はい。ごめん。ごめん。ごめん。おいしい。ピリ辛だけど、激辛まではいかない。なんかね、このノーマルのチキンから比べると、なんか皮がサクサクしてて、なんかなんだろう、しっかりしてる感じがする。ね。辛いわだけど、やっぱ後から少し来る。おいしい。ね、おいしいね。でも辛いの結構苦手になっちゃったけど、まあ全然許容範囲というか、そんな感じ。全然いけるよね。だからハバネロって書いてあったからさ、もうめっちゃ辛いのかと思ったら、そうでもないね。ハンバーガーがうますぎる。このハンバーガー食べて。もうチェダーチーズがやばい美味しいよ。うまいね、チーズはね。チーズが美味しい。確かに。ケンタッキー。ユータ大好きだからな、ケンタッキーな。あ、本当だ。サルサの味が効いてて、あ、でも結構辛い。チキンよりもハンバーガーの方が辛いわ。やっぱいいな。ニコニコだもんな、ゆうた。やばいね、おいしいな。うまい。このクリスピー食べてみようかな。クリスピーはそのままだっけ。このクリスピーっていうのはあれだね、ニンニクの香りが結構する。おいしい、これは。ね、
パパこれカツ食べてみようかな。チキンカツサンド、チキンカツサンドうまいね。これ和風チキンカツサンド美味しいよね。これね、このソースがうまいんだと思う。おいしい、おいしい、クリスピーうまい。おいしい、これつけて食べるとおいしいよ。ほんとハニーマスタード。あ、そうなの。サクサク、おいしい、なんかキャンプでケンタッキーなんか作るみたいなやりたいよね。ケンタッキー風、アウトドアファミリーオリジナルチキン作ってみたみたいな。ね、いいね、よくない。秘伝のオリジナルレシピ作ろうよ、ね、自分たちで。なんか、なんかヒントはあるぞ、何種類かのハーブを入れるらしいぞ、これ。CM でやってるじゃん、なあ、で、蒸すらしいぞ。あ、蒸すらしいぞ。それも CM でやってた。なんか前さ、キャンプで焼き鳥やった時、つけだれを秘伝のタレとか言ってやって、これ継ぎ出してるんですとか言って言ったはいいけど、レシピ全然覚えてない。1回とかでしょ。そう、1回で。秘伝でも何でもね。そう、秘伝でも何でもね。でさ、家族でソロキャンプってさ、みんなでソロキャンプさ、ふもとっぱらとかでさ、やりたいなって思うけどさ、県内のキャンプじゃ暑いから。さすがにさ、車2台、最低でも2台じゃないと無理だよね。どこ？家族でソロキャンプやるんだったら、あー、そっか、ベルファイア1台出して、ジムに1台出してとかないと、家族でソロキャンプは厳しいよね。ルーキャリア使っても難しいか、夏だった場合。ジムに2台？ジムに2台で行ってるじゃん。え、家族でソロキャンプ行ったっけ？行ってるじゃん。ジムに3台じゃなくて、な、あの時3台だっけ？3台じゃなかった。あ、3台か。さ、3台でさ、ふもとっぱらとか行ったらやばいよね。車3台でやったらやばくない？やばいね。でも、2台ポンコツだからな。そうなの。6やばい。ポンコツ言うなよ。パパじゃん。ポンコツ言っちゃダメ。母ちゃんそこで笑うってことは。分かっちゃうよ。でもさっきからめっちゃ出てるし、めっちゃ下にポロポロしてるよ。ごめんね。黒ジム直すところないか、大丈夫だ。黒ジムだけども結構やったよ。ほら、大丈夫だ。高速乗るとちょっと怖いけどね。だけどさ、例えばさ、3人、じゃあ3台でさ、どっか行くとするじゃん。で、家族4人でしょ、誰か1人絶対運転しない人出るじゃん。ママだよね。はい。絶対ママはね、そういう状況になると運転しなくなる。ね、一人だったらするよ、しょうがない ね、 ね、お買い物行くときとかする、ね、そう、到着しないと、絶対富士方面とかで運転しない、行ったことないし、県外行かない、県外行ったこと今まで1回しかない、アミにしか行ったことない、牛くれ、それも帰りゆかにちゃんと出かしって帰るパパだっけ、パパは運転してくれる、えんだよ、別に運転してくれる人がいればさ、別に無理して運転しなくたってさ、運転しなくて、そう、だから今回でそうだよ、俺がね、機械で運転すればいいんだから、それじゃみんな楽できるんだから、ありがとうございます。若い者には負けない。まだ負けないね。でもたまに。あ、眠い。あれさ、眠さがね、そう、睡魔、あれ睡魔だけがね、ちょっと最大の敵だよね。やばいよね。敵だよね。あれはね、最大の敵。あれがなければね、くたくたでも結構俺運転しちゃうんだよ。運転できるの、これ。だけど睡魔だけはね、もうどうにもなんないね、あれだけは。あれが邪魔。邪魔だよね。だからミンティア食ったりさ、窓開けたりさ、本当は一人だったんだよ。俺大声開けんのよ。わーとかって。これに全部叩いたりしてさ、もう本当に眠い時は、そうやってやるの俺、一人の時は。もう、さすがにママだってもう半分もうこんな、こんな顔してるしさ、後ろではさ、サングラスかけたさ、ねえ、お姉さんがさ、買ってきて。こうやって口開けて、こうやってやってるしさ、ユータは見れなかった。ユータは起きてたの。ユータは俺の後ろだから見えないんだよ。ユーチ起きてた。行きは元気良かったよ。行きは良かった。行きはね、ちょっとぐらいだよね、でも行きは少しだった。帰りダメだったら行きはね、結構寝てた。そう、行き寝てた。ユータが、あの、団子坂くらいまで頑張ってたんだけど、団子坂からも寝てた。帰りはもうダメだった。帰りはね、もうグラサして口開けてた。
けたのか。口開くんだよ、たまに動くんだよ。そう目が浅いからね、浅いからさ、ゆかりになってた。なんか食べてるみたいな、何も食べてないよとかたまに口動いちゃったじゃん。下顎揺れてる感じ。下の長ばっかり見えない。それではちょっと残っちゃったんですけれども、夜ご飯でいただきたいと思います、はい、それではごちそうさまでした。ごちそうさまでした。久しぶりのケンタッキー期間限定もめちゃもでございました。ピピラビン。それではバイバイ。